あいつ、うん、誰も助けてほしいとか抜かせないし、勝手に助けに来てね、なほんまちょっと、あいつ何考えてるか知らんけども、俺はあいつの助けなんか、借りたいと思ったことない、勝手に来てるだけやろ、俺はそんなの知らんからね、あんなに、助けに来るんやったらほんまね、なんかこっちも考えあるっていうか、助けられてばっかりでほんま黙ってられへんからな、ほんまに別にあいつに借りも何もないけど、まああいつの、考えてることは知らんけど、俺の好きなようにやるから、そういう図鑑やお前、Yeah!
今まであいつら、あいつに何回も助けられたから、まあ1回ぐらい助けられてもいいかなって、うん、それぐらいの気持ちだったけど、うん、まあリング上がったらね、なんか、うん、お客の、うん、天候イコール聞いたらやっぱり、うん、ちょっと気が変わったっていうか、うん、俺的には、うん、まあ絶対あんなやつ憎たらしいね小島なんかに、うん、助けに行くこと自体あれだけども、体自然に動いたもんな、うん、今まで散々あのやつくそったれをねボロカスに行ったけど、うん、まあこの先どうなるか知らんけども、うん、飯塚のせいでもあるし、お客さんのせいでもあるし、リングに上がって、うん、思わず手出してもだけどね。まあこれから先は、うん、神の水を知るでしょう、なんか、これで良かったのか、うん、悪かったのかも分かんないし、うん、ただ、うん、ただ今までと、うん、全く違うところは、俺がやられてる時に、うん、天山が助けに来たってこと、うん、それが今までと、うん、決定的に違うからさ、うん、ただ、ね、今、うん、助けてもらって握手してさあこれで仲直りだっていうのは多分また違うと思うんですよね、うん、俺と天山の中そんな、うん、簡単じゃないから、やっぱり、うん、複雑すぎて、うん、自分でも分かんない、うん、握手したからじゃあ、うん、これから先何かあるのかって言ったらそれも分かんないし、もし仮に、うんね、今日の握手がきっかけで、うん、天狗寺が復活するとかそういうのも分かんないけどさ、そうなったとしても多分今までの天候じゃないじゃん、そうなったら、うん、やっぱりこれだけのお互い、ね、いろんな摩擦が生まれた中で、うん、そういうものもちゃんと頭に入れてやっていきたいし、うん、別に組みたいから握手したとかじゃないしね、またこれは俺と天山にしか分からない、うん、感情だし、うん、もしかしたらこれでこの間のね一連の一騎打ちの、うん、区切りをつけただけなのかもしれないしさ、それもわからないけど、ただ俺は周りがどう言おうが、うん、まあ握手したことだけはね、うん、まあ素直に人間として嬉しかったです。以上です。はい、you
聞いてくれよ。そろそろちゃんとした返事聞かせてくれよ。これから俺たちで新しいことをやっていくのか、それともやっていかねえのか、どっちなんだよ。天山、天山、天山、答えてくれ天山。おじめ、お前がそんなにやりたいんだ、もう一回、もう一回天狗寺やろうやないか。今言った通り、うん、男に二言もないっていうか、もう口から出た言葉、うん、あのまんま受け取ってもらえたらいいと思ってます。うん、俺からしたら、うん、やっぱりね、なんだかんだやっぱり今までの、うん、アイスとの歴史考えたらやっぱりね、うん、もうこれ以上引っ張っても、うん、しょうがないかなって。やっぱり、うん、会う時は一緒にやり、また会う時はいがみ合って憎しみ合ってやったけど、うん、やっぱもうこれ以上、うん、やっぱこだわり捨てて、うん、あいつと、うん、がっちり組む、まあ、一つの、うん、やっぱりなんていうかな、選択肢、まあ20周年で、うん、やっぱりまた何かこれからプロスカイ、うん、やっぱ俺をやっぱり、うん、もっともっとね、うん、大きくしていきたいし、やっぱその意味でも何かやっぱり変化、うん、入れていかなきゃいけないっていう、うん、ただ今日のその、うん、あの答えはやっぱり、うん、出した以上は、やるしかないっていう気持ちですけどね。こうやって試合後に助けたり助けられたり、うん、気づいたら毎日のように、うん、どっちかが助けたり助けられたりしてるよ、うん、これが、うん、この行動がこの先、うん、どうなるか本当に分かんないけど、うん、プロレスなんて本当に明日のことなんて誰でも分かんないけどさ、でもそれでもやっぱり、うん、こういうふうにしている以上は何かにつながればいいと思ってる、すごい、うん、それはファンの人が望むものだったりとか望まないこともあるかもしれないけど、うん、やっぱりそうやって何か、うん、プロレス界が面白くなるようなことは、うん、したいと思ってる、うん、それがやっぱり俺が20年間プロレスラーとして生きてきた、うん、その証だと思ってるんで、よろしくお願いします。はい。